いただきます。はい、どうぞ。それ何なの？ブロックでくっつけられるの。つけるの？うん。開けたろか。開けた。開けた。くんとまちゃんでくっつけられるかな。まーちゃんおらへんけど。ほら。食べよいくちゃうだい。今食べ方これ。う。うん。どうしてない？本当に？じゃあ食べようかな。見てブロック。はい、レゴランドでブロックのポテト食べてやん。覚えてる？おばあちゃんが行くわけ。おばあちゃんと行った時。うん。美味しかった。これも美味しい。車の中でもポテト食べた日あったよ。車の中でポテト食べた日もあったよ。それあるやろ。猫のやつ見つけた。落ちた。見て見て、すごい。うん。ヤンクル引っかかった。雨の日に新しいおもちゃ使っていいって雨じゃない人は使ってるね。幼稚園？うん。何のおもちゃ？なんか磁石でくっつける。家にあるやつじゃなくて、じゃないブロックじゃなくて、そこの真ん中にもなんかその色がついてる。ちょっとよくわからんけど。黒い。焦げてるのかな。黒いから。今日キコちゃんは休みだった。本当にキコちゃんだけ？まだある。知らない。お前マジか、覚えてないの？
美味しい。おいしい。よかったね。うん。それまーちゃんと半分こすんじゃなかったの？ね、もう一つあるもん。一緒に作るって言ってなかった？うん。2つ使って一緒に食べようってまーちゃんが言っとった気がしたな。まあもう覚えてないやろうけど。おいしいこれ。あ、おいしすぎてもっと食べたい。見て乗った。よくつけた。よかったね。どうした？これだけ？うん。くっつけた。また落とすであんたは。落としてないけど。落としたけど。マットとアプロくっついた。見て。うん。すごい。横向けても落ちない。お口入れたら？お口入れたらどうなる？なくなるよ。なんかじゃあみたいやった。ま。
赤い色おいしい。うんどれもうないよ。ないの美味しすぎるから。美味しかった今食べてたの黄色だもん。でもここにあるよほらどこ？ほらそれなかったってことは飲むのじゃないまだいっぱいあるやってきた2個しこ空っぽあげる。あ大丈夫そっちでいいよじゃあいいよ緑でいいよじゃないでじゃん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 なんだあれ。それママねはいどうぞ。いやいや汚いライオンだ。あとごちそうさまでした。